はい、今回はですね、トヨタの新型ライツの G を見積もっていきます。まあ多分売れ筋グレードだと思うんですけどね。で、今回でライツの見積もりに関してはもう最後にして、ロッキーに関してもあと1グレードぐらい見積もったらもう終わろうかなって思います。で、人気順っていうのは毎週というか毎日変動するんですけど、一番人気は Z で、で2区と4区で、3番目人気が G ですね。まあ廉価よりも人気があって、で燃費が 23.4 18.6 で、排気に関してはまあ全て1リッターで、で2区の5名乗車189万5千円まあオプション関係とかも見ていきながら見積もっていきます。ホイールはもうちょっと頑張ってほしかったですよね。まあ G って言うと上から2番目の上級グレードなんで、まあ内装に関してはまあいいですね。そこそこウレタン式ですかね、これステアリングで。ボディ色に関してはホワイトが有料色3万3000で、ブラック、シルバー、ブルー、ターコイズ、レッド、ベージュ、イエロー、ブルーとホワイト以外が無常色で、まあ赤にして、いいですね、赤でも無常色っていうのが。で、ナビ。まあライズと関係ありませんけど、もうすぐホンダの何でしたっけ、グレースがフルモデルチェンジする情報が入ってくるって聞いたんですけどね、そんなに売れてないんでもう生産しないのかなと思ってたら時期型も出るみたいで、11月25日か26日に発表って聞いてます。で T コネクト9インチ29万。まあ、今回は9インチの方ですね、つけたいと思います。 K でも9インチつけてる人いますよね。で、ステアリングスイッチ付きの24万4千のやつつけといて、まあ一応オーディオも名刀しといて、一つですね、 DVD とかは見えなくて USB CD チューナーで、ETC めちゃくちゃ上手いみたいですもんね、ライズで。 2.0 のビュートインのボイスタイプをつけといて、で、ナビオプション、一体型のドアレコが21,000、連動タイプ63,000、まあ、最新の安心機能付きのドアで5万4000のやつつけといて、バックモニタークリーナーはもうついてるんですね。で、次がメーカーオプション、上から2番目の G でエクステリアがスペアタイヤで、インテリアがなくて、メーカーオプション設定が少なくてディーラーオプション設定が多いんですよね、ライズは。まあブラインドスポットモニターはめちゃくちゃ役に立つ支援機能かっていうとそうでもないんですけどね、まああった方がいいですよね。で、エレクトロニクスが天井から映すやつで結構ついてて、9インチディスプレイオーディオ、 Apple CarPlay 対応、11万4000。このメーカーオプションつけた他のメーカーオプションがつけないようになったりするんで、まあそこら辺注意が必要ですね。重列駐車の支援機能とかいらないんで、
パノラミックビューモニターだけつけといて、でその他が寒冷地仕様で、ディーラーオプション、なんじゃかんじゃ言ってもトヨタの見積もりは問いやすいですね。まあ若干時間がかかってしまいますけど、ロゴ入りのバイザーが 17,600円、マットガードフロントが 5,500 円で、ギアが 8,800 円、でガーニッシュ関係、アンダーガーニッシュ、デッド加色、フロントリアサイドついて 108,900 円で、個別だと33,000、55,000、33,000、121,000、1割ぐらい安いですね、セットの方が。でガーニッシュ関係とかギアサイドガーニッシュ、でルーフオンタイプ、ラックでアルミラックアタッチメント、スキースノーボード用とか16インチアルミホイールセット、エアロパーツが多いですね。本当に車高が低くなってしまうんで、吸ってしまう可能性が出てくるんで、まあそこがマイナス点ですね。まあ見た目はかっこよくなっていいんですけどね。でフードデカールとかがあって、大型リアスポイラー、フェンダーガーニッシュスポーティー、マフラーカッター、ヒューエルディットガーニッシュ、ヒューエルキャップエレガンエンブレム、モデリスタのパーツと似てますけどまた違うんですね。サイドマットガードつけといて、ブラックメッキ、ギアバンパースポイラー、まあフロントとリアのメッキセットもつけといて、シルバーメッキの方ですね。で続けてインテリア、フロアマットデラックスタイプ、消臭抗菌防ダニとか防ウイルス抗アレルゲン、27,500円で、 UVIR カットもつけといて、ダークスモールなんでプライバシー保護の役目もあると思うんで、トノカバーとかはスルーして、レッドカーボン調でピアノブラック調でオレンジバージョンもあって、3点セットで 61,380円で、個別タイプもあって 24,200円、ドアノブ部分でシフト周り 13,200円、スイッチベース 38,000円。自分だったら見た目関係のディーラーオプションって絶対つけないですけどね。実用的なディーラーオプションを、まあ自分だったら選択しますね。まあこれはつけといて、ドアハンドルイグミ 8,250円で、センターコンソールの中の光るやつが 8,800円で、スカフィルミ、今回光るバージョンのやつつけといて、で LED 仕様になって 3,850円、センタータイプもあって、でラゲッジタイプもあって、標準だとハロゲンなんでしょうね。シフトイルミ、ああ、まあこれもつけといて、
で他に関しては特に車中泊するときにはいいんですけどね、下手したらアマゾンと楽天で買うより安いかもしれないですね。15,400円、ギアも15,400円。まあ純正品っていうのもあって、社外品に比べて専用設計なんでいいと思います。ベーシックセットっていうのが以前なかったんですけどね、マットとバイザーとデラゲッジトレイ、ソフトトレイですね、3点セットで52,800円。できれば一番上の項目にあった方がいいと思うんですけどね、個別につけていってで最後の方で気づくパターンなんで。でラゲッジ関係のアイテムがあって、まあ、ここら辺おなじみの装備関係、アイテム関係ですね。キーケース。安いの、あ、990円。で続けてセーフティー、もう11分。まあいいっすね、ここら辺はもう。でエレクトロニクス、置くだけ充電だけつけといて、でフェンダーランプ、ギアフォグランプで新型ライズの G の FF で285万5,599円、車両本体が189万5,000円で、メーカーオプションが18万円で、ディーラーオプションは60万3,790円つけて、で諸経費は内訳はこんな感じで176,409円。結構値引き頑張ってくれるみたいで、まあこれだったら15万くらい引いてくるんじゃないですかね。はい、ってことで今回は新型ライズの G グレードの肉を見積もってみたでした。